せーの、ドラマパリー、リガラクモボイスです。イエーイ、ドラゴンです。ジュシです。マロンです。トナカじゃないです。アニメ再現のコーナー。おー、人気企画。そうですね、最近結構人気になってるんですけど、今までのアニメのこのね、はい、技を、ボタンのね、ブレイクダンスの力を使って、はい、こう再現していくっていう企画なんですけど、ね、今回はですね、なんか今まではこの三次選手権とか、安嶋五郎選手権とか、一つのキャラに絞ってたんですけど、今回はこういろんな作品からこれぞ必殺技みたいなのを抽出して、皆さんに再現してもらおうかなと思います。すごい、カメハメハ。まあそういうのもあるそういうのもあるんだけど、なんでカメハメハ。ちょっと詳しく8分ぐらい語ったのがカメハメハっていうのちょっと潰したなっていう感じですね。まあなんか一個一個でいろんな技があるんですけど、まずね、鬼滅の刃、鬼滅の刃、そしてあとは東京リベンジャーズ、でもう一つが呪術廻戦、3つともどれも人気があるんですよ。この3つの技を皆さんに再現してもらおうかなと思っています。はい、それではどんな技を再現するか見ていきたいと思います。まずはですね、東京リベンジャーズからマイキーのキックです。マイキー、マイキーキックとね、ちょっとね、 YouTube とかで話題になったちょっと話題になってますよね。はい、ちょっと早速見てみましょう。早速いますよ。ここか。あー、これです。これはこれ意味わからん。何この高さ。おそらくこれはあの540っていう技なんじゃないか。540か。ね、アクロバットのね。そうそうそう、ブーン蹴ってドガーンって。本当だ、540。足を超えてたんです。1回でしょ。あ、やば。これはですね、蹴り技得意なトゥースキュー。おー、確かにトゥースならこの跳躍力出せそうだ。確かに、これ当てたら死ぬで。いや、当てないよ。再現するだけだから。ごめん、この役はあいつだ。わかりそうだよ。あいつだ。いつからアニメ再現するの。いや、でもほら、やられる相手も再現する。結構これ蹴り全部ちょっとギプス用意してから。次はですね、あの呪術廻戦のロストインパラダイスのエンディングがあるじゃないですか。はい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 、で最後の決めポーズ、やる前の決めポーズですね。はいはいはい、これ実は僕たち踊ってるじゃないですか。いや、踊ってるね。踊ってるんですけど、最後やったゾマのあれ、いや、ビーツイだったじゃないですか。そうです、バタフライツイ。実はあれコークスクリューだったんじゃないですか。なるほど。そうなんですか。はい、結構グレード高い。バタフライツイストの難易度のちょっと上がる、さらに上のコークスクリュー。そうですね、チートゲイナーを1回ひねるっていうタイプですね。じゃあちょっと1回見てください。昔技ですよね。そうなの、多くだね。確かに、確かに、ちょっと待ったもんな。アップから始まるから分かりづらいんだけど。あ、あ、ひねってひねってる。上で空中でひねって、着地、着地。こういうことか、確かに。ガーンと。J ステで、両足含みのコークって感じではあるけど、まあ、確かにコークかもっすね、これは。そうだね。コークっぽいね。というわけで今回ちょっとそのね、リベンジをね、増加してもらおうかなと思って。了解です。でも、最近結構ね、よくでもやったりしてるから。ちょっとコーク頑張ってますので。続いてはですね、宇髄天元さん。あ、似合ってますね。天元さん。はい、はい。これでね、そのことっけ。宇髄天元さんのね、回転切りっていうのがね、YouTube でちょっと話題になってるやつがあったんですけど、こちらはいきます。いきますよ。一秒ですから、しっかり見ますね。これです。ゆっくりいくと回転してシャキッ。どうなってんすかこれ。え、まあこれ、まあ、ビーツになるかもしれない。こっちがバタフライツイストじゃない。そうですね、地面がどっちか分からんみたいな綺麗な横になってますね。あ、わかります。じゃあこれを再現するか。そうですね、わかりました。これで再現してもらいます。それではやっていくぞ。それでは3人にはそれぞれのキャラクターのコスプレをしてもらっております。じゃあ最初はマイキー。あれ、もう送りしましょう。いや、おかしいな、俺もうちょっとかっこいい感じだと思ったのに。いや、だってマイキーあれじゃないですか、これつけてる。いや、つけてやってんだけど、なんかジャリコチエみたいな感じになっちゃって。完全に俺ちょっとスモモみたいにつけてる。あの、めっちゃ可愛らしい感じになってしまったら。コウシ様。早速、じゃあやってみましょうか。やるな、マイキーです。早速ね、トゥイキー、じゃあお願いします。トゥイキーお願いします。やっていくぞ。やるぞ。はい、それでは、トゥーシによるマイキーキックでございます。それでは、どうぞ。こん中に。もう一回ですか。セリフが出てこなかったかな。じゃあもう一回いきますよ。もう一回いきます。こん中に540キックビビってるやついる。いねえよな。レビュー潰すぞ。すげえ。
して高いやつが出たせいで後ろ行っちゃいました。ただセリフが怪しかったっす。あれ違いましたっけ。ブルースロストってもう半笑いだった。潰せません潰せません潰せません。ただ蹴りは最高だった。よっしゃよかった。よしじゃあこの調子で次行くぞ。はい、それでは続いては虎杖悠仁の登場です。どうぞ。無料勲章。違う。お前ちゃうやん。違ったわ。いや、指の形は太いから。キャラが違う。キャラが違う。すごいね、ウィッグつけなくても完全イタドリって感じね。髪型も。はい。ちっちゃー。ちっちゃいイタドリ。やっぱりちっちゃい。ちっちゃいイタドリで。前回やったロストインパラダイスでの、バタフライツイストからコークにね、ちょっとリベンジしていきたいと思うので。レベルアップするところですね。完全再現やっていくぞ。ソマによる虎杖悠仁のコークスクールです。どうぞ。強くなりたい。最強を教えてくれ。イエーイ。イエーイ。いましたね。むちゃくちゃ難しいよこれ。いいじゃない。なんとかひねりました、ね。ありがとうございます。500万再生いったん踊ってみたのね、リベンジでございます。果たせたぜ。これ撮り直しかな、500万再生のやつね。ちょっと新たにロストインパラダイスやったら今度は1000万再生いくかもしれないからね。どんどんぜひ見てくださいね。はい、それでは次いってくぞ。はい、ではいよいよラストとなります。最後締めていただくことはこの方です。宇髄天元さん。よっしゃー、派手派手にいこう。派手派手にいこう。似合ってるな。今日は派手って聞いたけど。派手です。派手でしょ。あの完全に派手。これそうですね、これ派手やつ。さっきで出た2人とやっぱ役の入り込みも違いますね。派手だ派手だ。いやいや、もうなんかやりやすいんだよね。天元さんね。いや、めっちゃ似合ってますね。ありがとうございます。ここでね、やっていただくのはさっきの1秒の1秒でしょ。動きはね、再現してもらいますんでね。1秒なんか再現って今までないから。そうですね。でもまあ派手にいこう。やっぱ1秒で。よし、それでは早速いきましょう。はい、それではもう構えがやばいんですけど、最後は宇髄天元さんによる回転斬りでございます。どうぞ。僕は派手に行こう。どうですか。ちょっとできてたんだけど自信なさげです。どこに行ってるかよく分かんない。派手にお願いします。ではドラゴンさんによる回転斬りでございます。どうぞ。こっからは派手に行こう。どう。いやでも大丈夫ですか。ちょっといや回転切り目線まだできてますね。なんか剣持ってないからちょっとね、この感じは出せなかったかもしれない。ちゃんと派手でした。派手だった。はい、あ、それはよかった。よかった。あー、完全再現だ。派手だっただろう。2人もやってみてどうだった。いやでもなんか僕540あんまりやんないですけど、なんか今日初めてそのなんかいい感じのが出たんですよ。派手だね。どうもどうも。まあ俺はリベンジできたんで良かったです。だからせっかくいたのでコスプレもね、またみんなで揃えてまたやってみたい。これ夢の共演面白い。確かに。俺本当にね、アニメ再現のアベンジャーズなんですよ。最近で一番なんか熱い。というわけでね、これからもねアニメ再現ガンガンやっていきたいと思っております。この動画面白かったら高評価チャンネル登録よろしくお願いします。以上、リアルアキバボーイズでした。バイバイ。せいガチガチガチありがち、オタクにありがち。